はい、株式会社北海道雨漏り診断士の米田です。ということで、木造2階建て築17年ぐらいかな。でかなり堅牢に作られているお宅なんですけど、築16年か17年で初めてちょっと雨漏りしたということですね。1階のリビングの窓枠の上にですね、ちょこっとポトポトっと落ちてたんですね。で散水調査の結果、このかさ木の中に入り込んで下に出てるのが分かりました。でかさ木外したらこういう感じでサイディングの抜き板が置いてあって、でそれを丁寧に外してみたらこういう感じですね、今ね。でこんな風に、ね、なってるんですね。でメカニズムを説明しますと、ちょっと待ってね。